こんにちは、みそらくみです。今日は生活発表会などで劇作りをするときに役立つ効果音シリーズの第3弾です。今日はグリッサンドを使った効果音と戦いの場面の効果音をご紹介します。まずはグリッサンドを使った効果音です。グリッサンドとは鍵盤上を指を滑らせて一音一音区切らずに弾く奏法のことです。楽譜上ではこんな風に表記され、こんな感じで弾きます。下から上は、上から下は、これはいろんな場面に使えてとっても便利です。吹っ飛んだ、飛び出した、やっつけた、落っこちた。一見難しそうですが、コツをつかむとできるようになります。コツを知らずに弾いてしまうと、指と爪の間に血がにじんで痛い思いをしてしまうことがよくあるので注意が必要です。では、そのコツはというと、下から上の場合は手のひらを上に向け、爪で滑らせる。指は中指と薬指3と4でいいと思います。上から下の場合は指を丸め、親指の爪か2と3、人差し指と中指の爪で滑らせます。ちなみに私は爪ではなく2と3、人差し指と中指の指の側面で滑らせて弾いています。そして下から上、上から下、どちらにも共通するコツですが、コツその1、手首は立てず斜めに倒す。コツその2、指で弾こうとせず手首を滑らせようとする。コツその3、鍵盤を深く引き込まず鍵盤の上を撫でる気持ちで浅めに軽く流す。コツその4、ペダルを踏みっぱなしにする。コツを意識しながら自分が一番痛くない指や角度を見つけてみてください。このグリッサンド奏法で効果音の幅がぐーんと広がります。グリッサンドのおまけですが、黒鍵だけのグリッサンドはハーブっぽくなります。黒鍵のグリッサンドは爪ではなく指の腹で鍵盤を滑らせます。そして両手で追いかけるとゴージャス感が増します。戦いの場面は物語の中でよくあります。これは和のお話でも洋のお話でも使えると思います。右手はソと C のフラット4回繰り返し、ラとド4回繰り返し、 C のフラットとレ4回繰り返し、左手は右手がソと C の時と C とレの時はソソソソを繰り返す。右手がラとドの時はレレレレを繰り返す。戦いがまだ続くようであれば、ソシソシのトリルとラドラドのトリル、シレシレのトリルを繰り返します。左手はさっきと同じで、ソシソシ、シレシレが右手の時はソソソソ、ラドラドのトリルの時はレレレレ。これを戦いの間中弾きます。ついに戦いに決着がついた時は、どちらかがどちらかをやっつけた時なので、やっつけたということで、さっきの上から下のグリッサンド、そしてバーン
とクラスターで弾いてもいいと思います。クラスターとは、ある音から離れた音まで全てを同時に弾く特殊奏法のことで、要するに手や腕を使って一度にたくさんの音を鳴らすことです。これで、ああやっつけられた感が出るとは思いますが、ただ低いドだけをと最後に弾いてもいいと思います。一度通して弾いてみます。またはやっつけた側のやった勝利したというファンファーレもやってみましょう。パンパカパーンパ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 カパーン。最初のパンパカパーンの部分は右手がミソ、左手はドソ。間のパンパンパンの部分は右手はファラ、ミソ、ファラ、左手はドラ、ドソ、ドラ。最後のパンパカパーンも最初と同じ、右手はミソ、左手はドソ。これを続けてあのリズムで弾くと勝利のファンファーレになります。以上、グリッサンドのコツと戦いの場面の効果音でした。